こんにちは、りえです。今日は何の動画かというと、この部屋をちょっと改造しようと思ってます。ここあのベッドがあるんで、ベッドルームなんですけど、あのこのお家の中で唯一クーラーがついているお部屋です。他の部屋はクーラーがついていなくて、で夏の間は暑いので基本この部屋で過ごすことにしてるんですけど、なんであの机とか椅子とか持ってきて、ここ結構もうぎゅうぎゅうな状態ではあるんですけど、あとねあそこに服とかもあったりするので、あの動画を撮るにしても暑いから結果この部屋になっちゃうし、でなるとこういう服とかちょっとなんかあんまり綺麗ではないので、そういうところが見えないように片付けたり、あとは棚が今日来る予定なので別の部屋に棚を置いて、その棚にあの日頃使わないものとかは置いて整理しようと思います。はい、あとはるちゃんもいるので結構壁とかもいろいろカキカキしちゃうんで、そこを対策しつつ掃除をしつつね、もう7月入ったので8、9、10月、11月頭ぐらいまで台湾は暑いので、この部屋ずっと使うつもりなんでちょっと片付けをしたいと思います。そんな動画になっています。それではちょっとあんまり綺麗じゃないですけど、お楽しみに。やりますか。まず全部外に出します。家具とかいろいろ、よいしょ、へい。あーちゃんも手伝う。あーちゃんもこっち来て。あーちゃんが寝てるこの、よいしょ。うー、あるちゃん持ってきちゃダメだよ、せっかく持ってきてんの。じゃーん、こんな感じに何もなくなり、ベッドだけになりました。めっちゃ広いんですよ、こっちめっちゃ広くて、これだけで10畳ぐらいあるんですけど、10畳の部屋が3つぐらいあるので、こっちがこんな感じです。あっちがリビング、でこっち側に一応ベランダが、汚いんですけどベランダがあります。はい、片付けたのでまずは掃除機をかけます。掃除機かけ終わりまして、次モップがけ。ここからは洗剤を使うので、はるちゃんにはちょっと退散していただき、やります。じゃん、このマイクロ先生のフローリング用ですけど、フローリング用違う。石の床用ですけど、まあこれでやります。これマジおすすめです。あの台湾に住まれていて雑巾掛けをもしされる方、絶対これ買った方がいい。あの部屋が広くないとあんまりあれですけど、オフィスとかね、オフィス掃除とか自分でされてる方絶対買ってると思うけど、ほらこうやってこうやってするとモップが絞れるんです、ほらっていう。で今ベチャってやったのをこれで拭くと、はい、モップがけも終わりまして、ちょっとこの辺のさ、はるちゃんが食べたところ、ここはピンク色のなんか塗料か塗るかなとか考えてて、でこっちはセメントでもね、これ紙なんですよね、ここ紙なので、ここはあのここは多分糊でいける、ボンドでいけて、下は紙だから、もうこう横にビーッと壁紙、そんな1メーター50、1メーターぐらいの高さのやつを横にこう
貼ってなんかなかったことにしようかなと思ってたり。ここもね、紙だもんね。かまビーってセメントで、白いセメント上から塗ってもいいかも。セメントの方がはるちゃんが剥がさないんで、剥がせないからね、紙じゃないから。はい、あ、一応ここ大家さんにはどうしてもいい、何してもいいって言われてるので自分のお金でやるのであればっていう感じですね。一旦掃除終了です。じゃあちょっとここで春ちゃんがずっと待って開けてあげる。はい、春ちゃんどうぞ。はい、どうぞ。綺麗になったよ。ほらちょっと戸惑ってる。こう洗剤の匂いがするからちょっと。はい、ダメよそれ。綺麗になったでしょ春ちゃん。どういかがですか。いかがですか。いいっすか。なんでそんなとこ入る。はい、次家具を設置していきます。このぐらいの光の、これあの自然光で撮ってるとこのぐらい、ここかこの位置か、この位置でもこの位置にするとこの窓がちょっとなんかこの廊下な、上から見るとだってはこんな感じでリビングがあんま綺麗じゃないんだよね。どうしよう、部屋の光の位置を見るのが難しいな。さっきの位置はこのぐらい、ちょっとこっち側が影になる。こっちするとまあ全体的に影ではないけど、こういう感じ。背景は真っ白だからまあ悪くはないけど、うん、でもね、服どこに置くかっていう問題が。せっかくこの位置だったら、ね、こっち側が窓になって、こっち側も窓なんで、ほら服を置く場所がなくなっちゃうんですよね。ねえはるちゃん、どうしようか。もともとはこっちのあのピンク色の壁の方に服があったんですけど、てかピンク色の壁の方を背景にすると可愛いよね。こっち白いか。ベッドをもうちょっと前にこのあの穴開いてるあたりにあって、服を置く場所をベッドのこっち側にする？悩むわ。そしてはるちゃんが簡単にベッドから上に登ってこれるようになってしまうな、この場所だったら。難しい。まずこんな感じでやってみようかな。でそこに机があるから、もし YouTube 撮ろうと思ったらこの位置で、ここからこういう感じの背景になると。はるちゃん出てきたので、いいんじゃない、いいんじゃないですかね。まあ、あっち見えちゃうけど、まあ、そこはちょっと片付けます。ちょっとでも眩しいから、こんなちょっと布をかけてるだけなんで、ちょっと分厚い、それもこれをもうちょっとスケスケなやつをここに引っ掛けようかなと思います。じゃーん、試しにレースというか薄い布をかけてみまして、ちょっとあの歯切れなんで鳩の処理とかできてないですけど、いいんじゃないかな。眩しすぎず光が入ってきていい感じにできました。一番上には麻の紐で一回つってそれに引っ掛けただけです。あと椅子が今日届くかな。 IKEA で椅子買ったので、ちゃんと腰が疲れないこのパイプ椅子からやっと卒業できました。はるちゃんどう、新しいレイアウト、いい？そこいい感じですか？ここにはるちゃんがいつも寝てる、ふかふかの人をダメにするソファーがあり、そこで着替えるんで、ここのスペースが
試着室的な感じです。ベッドでしょ、いいんじゃないかな、クーラーここにあるし、直接風もベッドにも下向けない限り当たらないし、このテーブル側にも当たらないし、あとね壁もいろいろ引っ掛けられるので、あ、そうそう、一つここにしようかな、一個買ってきたんでそれかけます。じゃん、こんなのがあるんで、ちょっとこれはあのまた別の動画でご紹介しますね。はい、今日はこんな感じです。ちょっとねまだ家具いろいろ来てないから、今日来る予定なんですけど、それが来たらもう少し片付けられると思います。あっちの部屋も全然何も片付けていないから、ちょっとお見せするのが大変なぐらい。でもたまに動画で映ってるけどねすいません、お目目おがしで、いつもあのこれで少しぐらい背景がぐちゃぐちゃじゃない状態で YouTube が撮れるんじゃないかと思いますので、はい、それでは皆様また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ、はるちゃんバイバーイ、尻尾振ってる